はい、じゃあ、サクサクサクラジオ第12回になります。ゲストは、長野県佐久市にあります、柏屋旅館、シェアハウス、ゲストハウスの柳沢洋介さんこでんにす。ちは。はい、よろしくおお願い願いししまます。す。じゃあ、まず柏屋旅館、シェアハウス、ゲストハウスの、簡単な説明から。説明はから。い、よろしくお願いします。ここは、今オープンしたのが2018年の1月で、はい。今だから2年と9ヶ月あ、そうですね。目ですね。はい、始めて、もともとは普通の旅館で、はまあ、い。辞めちゃった旅館なんですけど、はい。まあ、そこを利用して今は、シェアハウスとゲストハウスという形で運営をしています。これ始められる前って、洋介さんってどちらにいらっしゃったんですか？僕は、一応佐久市の中込の地区に家があって、あ、そうなんですね。事務所は市役所の近くにはいはい。ありました。ああ、その設計のお仕事さああ、れそうてでするってね。ことで、まあ、事務所が、そうか、佐久市役所の近くにあって、お家賃貸で借りてたんですか？うちは自分の持ち家あ、です。そうなんです持か。ち家というか、へえ。あ、じゃあ、まあ、近所にあったから、まあ、ここがその売り出されてるって情報を、まあ、仕入れて。まあそうですね。結構物件の情報とか調べるの好きで、はいはい。いろいろ見てたんで。なるほど。じゃあ今もその、もともと持ち家は売られて、こっ今ちは、に。そう、それは今貸してて、あ、まだ持ってるんですか？持ってまあ、す。そうなんだ。持ち家っていうかね、あ、知倉らな庫のかっ2た。階を親父にもらって、そこを2階全部リあ、フォームしそうて、だったんで住すめか。るようにして住んでたんですよ。へえ。それ、近所なんですか？それは医療センターの近くですね。へえ。そうなんだ。じゃあ、市役所寄りというか、そうそう、2駅ぐらい、何でしたっけ？そう、北中北込中駅、込駅ぐ最らい寄りの。は北中込あ、で、そうだったんでそう、すね。実家の向かいにあるんですよ。あ、そこら辺が実家なんですね。ああ、そうですね。でも、もともと実家が、その柵で、で、まあ、一時期、その設計とかの勉強で、どこ行かれてたんですか？僕は東京と東京京都。と京都出られてて、で、またじゃあその設計の仕事しに、しになのかちょっとよくわかんないですけど、佐久に戻ってきて、家を、そっか、で、そのお父さんから譲り受けたところに住んでたっていう。結婚を機にですあ、ね。結婚記念のタイミングで戻ってきたんですね。戻ってきたっていうか、24で戻ってきて、はい。あ、家で、が結婚記念か。あ、そうそうそう、はい家はい。は、そう、結婚の時にそうかそうか。作っじゃあたもうの。本当設計の勉強で京都とか東京とか出てたけど、まあ、働くのはもうこっちで。そうですね、京都でも3年ぐらいは、はいはい。あ、仕事してた設んで計す事務か。所で働いてて、へえ。そう、で、そうですね。こっち戻ってきてきっかけってあったんですか、京都きっから。かけは、うちの親父が自営業で木材加工の仕事をしてて、はい。で、まあ、僕、次男なんですけど、兄貴がそんなに継ぐ気もないっていう感じだったから、はい。まあ、せっかくお父さんが起業した、まあ、会社だから、はい。まあ、一応残したいなって思ってて、で、僕もその加工の仕事は嫌いじゃなかったので、だから、まあ、僕は設計の道に進んでるけど、設計事務所やりながら、まあ、そっちも一緒に、まあ、やったらいいかなと思ってて、だから、まあ、父親が元気なうちに帰ってきて、その技術を教えてもらおうと思って、で、24の時に帰ってきたんですよ。それって今もやられてるんですか？木材加工その。れは結局、兄貴が帰ってきて、結あ、婚を機にこっちに帰ってきて、ええ。はい。で、継ぐって言い出しそうたんなんで、ですね。じゃあどうぞっやつっめて、た。だからそっちはもう今関係なくて、そう、自分で設計の仕事してて、まあ、ここが、まあ、空いたというか、出たから、ああ、じゃあ、まあ、それを機に、ちょっとじゃあ、なんかできないかなっていうことで。なんかその時は、もともとそのシェアハウスとかやってみたいなとか、まあ、それがその、なんだろう、他にこう中込みをちょっとこんな風にしていけたら面白いんじゃないかなみたいな思いってあったんですか？そうですね、まあもともとは中込みを、僕設計士なんで、はい。まあ空き店舗とかのもう何とかしたいなっていうのがあって、まあ、それもあって、拠点を中込みに移そうとは思ってたんですよ。中込みの商店街の物件とかも、まあ、いろいろ調べてたりしてて、まあ、たまたまここが売りに出てるっていうのを知ってって感じですかね。
まあ、それは北中込の方が多分実家なんですよね、うん、だけどここの中込地区を盛り上げたいって思ったのは何か理由があったんですか、うんうん、そうですね、やっぱりなんだろう、うん、まあ昔本当にここら辺って栄えてて、うん、あの駅前の商店街も面白い店があったりとか、はい、まああとデパートみたいなのがあったりとか、うんうん、でそれがもう一気に桜平できてから、うんうん、ね、もう寂しい感じになっちゃってて、はい、っていうのがですかね。そっかそっか。でまあ自分でもこう空き店舗のまあなんかこう設計したりとかなんかこう店舗運営してるうちに、うん、あ、ちょっと中込みが、まあ、元気ないなというか元気ないなというかね、うん、本当にあの佐久市というか、まあ、僕建築の関係なんで、はい、コンパクトシティっていう考え方あるじゃないですか、はいはい、コンパクトシティって結局あの、まあ、いろんなも、まあ、昔からこう人が住んでたところから、はい、人口が増えたことによっていろんなもう駅から遠いところとかどんどん開発していったわけですよね、うん、はいはい、で開発していったけど、うん、今度人口が少なくなってくると何が問題かっていうと、はい、そのインフラ の, その整備とか、はい、あの維持費とか、はい、賄えなくなってくるから、はい、結局またあの小さくしようよっていう話に うんうん、なるんですよね、はいはい、だそれがそうなってきた時にやっぱり駅のあるこの商店街とかって、うん、まあ、その、まあ、なんていうんだろう、コンパクトシティだから例えば佐久平にみんな集まるとかっていう考えじゃなくて、はい、うん、いろんな、まあ、佐久市も今やってるのは、うん、例えば岩村だとか、はい、まあ、商店街とか、はい、中込とか、はい、野沢とか、はい、そういう拠点になる、まあ、小さな拠点をいくつか作って、うんうん、そこに集約しようっていう考え方になってくるんですよ、はいはい、だからそうするとやっぱり中込ってあのコンパクトシティが進んできた時に、うん、まあ、この周辺の中の、まあ、中心になるべくところではあるはずなので、うんうん、そうですね、うん、やっぱりもうちょっとなんかこう人がこう何て言ったろう、こう来たくなるような場所になっててほしいなっていうのはなんとなく、うん、それってなんかかつてはコンパクトシティだったものが佐久平って新幹線の駅ができたことによって今広がっているけど、うん、いずれはまたこうコンパクトシティ化していくんじゃないかっていう洋介さんなりの読みがあるっていうことなんですか、うん、あ、まあ、その佐久平っていうよりも以前に、はい、その団塊の世代の人たちが、はい、まあ、爆発的に人口が増えたわけじゃないですか、はいはい、それでその人たちが、うん、あの家建てる時に、はい、もう元々住んでた集落とかはもう手狭になって、うん、まあ、他にこう出てったりするわけじゃないですか、はいはいはい、まあ、それによってどんどん町はどんどん広がってきたんですよね、うんうん、土地がなかったから、うんうん、だけど結局人口が減ってくるから、はい、また行政的にはやっぱり元に戻すのが一番効率がいいんですよね、うん、はいはい、うん、でまあ昔があった昔から栄えている、まあ、集落というか、うん、まあ、そういうところが、なるほど、岩村であったり中込であったり、そうそうそう、でそれぞれの拠点はまあ電車とかあとバスとかでこうつなぐみたいなのが、うん、まあ、理想的なコンパクトシティの、うん、まあ、なんて言うんだろう、これから その考え方じゃないかなと思いますけどね、うん、なるほど、そういう感じだったんですまあそこまではまあまあでも、ね、うん、そういうのもありますね、まあ、でもね、確かにシェアハウス兼ゲストハウスってしたらね、うん、まあ、なんていうんですかね、シェアハウスやってたら、まあ、一定の家賃収入は見込めるというか、うん、まあ、兼ゲストハウスだったらそこにこういろいろ外からも入ってきやすいのかなっていうので、うん、まあ、中込みにいろいろこう外の人も来たりして、うん、うん、そうですね、まあ、ちょっと活性化になるのかなっていうのもあるんですけど、うん、まあ、そこら辺の思いがあってシェアハウス兼ゲストハウスにしようっていう、うん、その僕最初この建物見た時に、はい、やっぱりもともと旅館なので、うん、まあ、宿泊施設にはやっぱり向いて、ね、そのまま使えるわけだから、あ、そうですね、確かに、うん、で本当は僕が海外旅したことがあったりとかして、はい、そういう時ゲストハウス泊まってたから、はい、普通 その旅館とかよりも海外の人とか、うん、まあ、気軽に泊まれる感じの、うんうん、まあ、ゲストハウスっていうのを、うん、なんか昔からやりたいなって思って、あ、そうなんですね、はい、うん、まあ、じゃあゲストハウスにしようかなと思ったけど、はい、でも設計の仕事もあるから、はい、まあ、どっちも両立させるのはちょっと厳しいかなと思って、うん、はい、だから最初はシェアハウスだけを で始めたんですよ。で、シェアハウスを始めるにあたって、はい、その始める年の4月ぐらいからかな、はい、うん、その元の
まだ、まあ、買う、まあ、一応買うっていう前提で元の、はい、その持ってる方にお願いをして、はい、2、3ヶ月に1回、見学会とかやらせてもらったんですよ。はいはい。でそのシェアハウスの需要がどれぐらいあるのかっていうのを最初に試してみて、はいはい、うん、で結構田舎でシェアハウスって成り立たないんじゃないかっていうのは結構言われてたので、まあどうなんだろうと思って、あんまないですもんね、この辺もね、うん、本当ないですよね、うん、だから需要がどんぐらいあるのかなっていうのを調べて、それがね分かんないとやっぱりなかなかこう、うん、買うってリスクがあるから、はい、そうでやってみたら意外と、うん、住みたいって言ってくれる人がいて、で9月10月ぐらいの時点ではもう6人ぐらい住みたいっていう人、はい、あ、そうなんですね。なのでじゃあこれじゃあ始めても大丈夫そうだなと思って、うんうんうん、じゃあ買いますって言って、はい、ただその間にいろいろ銀行さんとの話とかいろいろあって、はい、結局購入できたのが年末になっちゃって、そうすると、まあ、10月ぐらいに入りたかった人もちょうどタイミングが合わなくなっちゃって、うん、あで1月から始めた時に、はい、まあ、結局入った人は1人だったんですけど、そうなんですか、でそっか、うん、でもやっぱりもう始めたからには、はい、お金がもうどんどん出てきちゃうから、はい、まあ1月に1人入って、うん、2月に1人入って、はい、4月に1人入ってみたいな、はい、感じだったんで、はいはい、ちょっとやばいなっていうのは正直あって、うんうん、はい、で当時 Airbnb とか結構こう、ね、うん、はい、あったので、まあ、ありましたけど今もありますね、今ありますけどね、はいはい、当時はまだ旅館業とか許可持ってなくても Airbnb 登録できたので、うん、で、まあ、とりあえずやってみようかなと思って、はいはい、そしたら結構意外とこう泊まる人もいて、うん、まあ、あと広い部屋もあるんで、うん、広い部屋どうしてもシェアハウスで一人で住むって言うと家賃高くなっちゃって、ね、うん、あんまり需要なかったから、はい、まあ、そっちは宿泊の部屋にしようと思って、うんうん、で、まあ、結果的にシェアハウスとゲストハウス、ああそうなんですっていう感じになってて、そうか、そうそう、で、まあ、やってみると、はい、意外とシェアハウスだけだと、はい、固定的なメンバーのコミュニティだけど、うん、はい、そこに泊まりに来る人が、はい、ね、みんなでご飯食べたり お酒飲んだりしてるところにこう泊まりに来た人が、はい、まあ、一緒に混じったりとかすると、うん、なんかそれはそれで決まったコミュニティの中に新しい人も入ってきたりするので、うんうん、まあ、それはなんかすごい今面白いなと思ってて、そうですね、うん、確かにね、なんかありましたよね、先週でしたっけ、先々週でしたっけ、うん、なんかそのね、沖縄に興味持ってくれる子が来ていただけるなんかね、ちょっとこう沖縄ノリっぽい飲み会になったりして、うん、面白いよね、ね、夜中1時過ぎまで盛り上がったりとか、まあ、そういうこともありますよ ね、 ありますよね、決まったメンバーだとね、なかなかそうはならないですから、ね、うん、そうですね、じゃあ結果的になったんですね、なったシェアハウス、ゲストハウスって全国的に結構珍しいと思うんですけどね、うんうん、これはでも面白いです、そうですよね、うん、で宿泊の方も僕一人でやってるんで、そうそう、まあ、どうしてもいない時があったりした時に、はいはい、住んでる子にチェックインお願いしたりとかっていうこともできるし、はい、僕とかもやりますよぜひぜひいない時は、はい、なんかそういうこともある、なんかいろいろ面白い、そう、確かにね、自分で何かできたらいいなと思うことはありますね結局陽介さんを探すぐらいになっちゃうんで、うん、全然簡単な作業だったらやるのになと思いますけど、そう、まあ、結局ね、でも前一つあったのが、はい、あの海外の人で英語喋れる子がいたんで、うん、ちょっと接客、はいはい、お願いしたら、はい、なんかあ、でそこでお金もその子もらってくれたんだけど、うん、あの宿泊泊まった後のレビューで、はい、なんかその宿の人じゃない人にお金を払ったみたいな書き込みがあって、やっぱりお金のやり取りはちょっと難しいなっていうのが、なるほど、うん、まあだからとりあえずチェックインだけして部屋まで案内してもらって、うん、で後で帰ってきたから、僕が帰ってきたからお金をいただくみたいな感じに今してるかな、うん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 、そうかそうか、そうですね、そこは確かにちょっとデリケートなところかもしれないですね、うん
でもじゃあ当初そのね、ゲストハウスはその設計の仕事と掛け持ち厳しいんじゃないかってことで敬遠してたけど、まあ結果的にじゃあやってみたら、結果的にはそう、まあ、なんとかなんとかできるなぐらいの、まあ、ギリギリ、まあいろいろあのお迷惑がおかけしてることはあるんですけど設計の方で。なるほど。でここはね、そのシェアハウスとゲストハウス以外にもいろいろ部屋もあるし、いろんな使い方されてるのかなと思ってるんですけど、ね、なんかこの前も字の教室でしたっけ。ああそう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 、あの筆ペン教室みたいな、うん、あれはなんかどういう経緯でここを使うことになったんですか。誰でも使えたりするんですか。ああもちろんもちろん、あの、1階に45畳のお広間があって、はい、一応場所貸しっていうのをし、あ場所貸しをしてるんだ。はいはい、いるんですけどね。そう、そうまあそこまでねがっつり使う人は今のところそんなにないんですけど、うん、そうそう、この間来てくれた人はもともと知ってる人で、はい、中込みのある場所でその、筆ペンの教室をやってたんだけど、はいはい、今コロナ騒ぎで今それを使ってたところは今閉館してるって話で、うん、そうそう、じゃあ、うん、うちでみたいな。ああそうなんですね、うん、なるほど。コロナの前は結構使われてたんですかね。コロナの前は大広間、大広間は、うん、そうですね、だ定期的にイベントみたいので、あそうかそうか、うん、まあ人に貸して使ってもらったりとかもあったし、うん、あと自分でこの食事会を、うん、まあ、定期的に やろうとは最初のうちはね、なんかその入居者、その入居するための、はい、その雰囲気知るために月一の食事会をしてって、うん、なんか今の住んでる住人と、はい、なそのちょっと興味がある人が、うん、まあ、一緒にご飯食べてみたいな感じを、まあ、最初のうちは本当やってたんだけど、だんだんとやんなくなっちゃったみたいな。まあコロナもありちょっと、まあ、今は本当にもうコロナもありね。じゃあちょっとまたねコロナが開けたらそれを復活させてもいいかもしれないですね。うん、今ねだいぶ長野県もその警戒レベルが下がってきてるんで、うん、ちょっと来週あたり今やろうかなって、まあ、そんなに昨日話をちょっとしてた。ただそんなにね、あのオープンで、ね、ここでいい気はしますけどね、まあ、大広間じゃなくても、うんうん、まあ、オープンにして、まあ、誰でも来てもいいよっていうのはなかなか今ちょっとまだやりづらいから、はい、まあ、知り合いぐらいちょっと軽く声かけてみたいな感じで、じゃあ別にそのシェアハウス興味ある人っていうよりはもう単純に食事会みたいな。とりあえず食事会です、ね、なるほど。そう、そうそう、昨日たまたまね僕のところにあの市役所の空き家とかその移住関係の人にから連絡いただいて、なんかその空き家とかをなんか事業として空き家の運営っていうかをまあやりたいみたいな人が来て、はい、でそれだったらあの僕のとこ柳沢君のとこ行ってみなよって言って紹介したんだよって言って、はいはいはい、言われて、はい、でその、市役所に訪ねてた方が、はい、昨日その後来てくれて、はい、そう話してたんですけど、はい、なんか方向性は僕となんか似てるなっていう、もともとその店舗のデザインとかやってる方なんで、はいはい、うん、なんかすごい面白い人が来てくれたんで、うん、であの江原さんのワークテラスとかも興味あるって言ってたんで、はい、だから江原さんとか呼んで、うん、なんか食事会しようかな、あじゃあその人も交えて、そうそうそう交えて、その人も宿みたいなのやりたいんですか、空き家の運営っていうの、宿じゃなくて空き家の、はい、まあ、例えば、まあ、空き家の活用ですね、発掘して、まあ、自分で改装して、はい、誰かに貸すとか売るとか、あじゃあちょっとこうリノベーションしたりとかしてたのかな、そう外からの出入りが、うん、多いというか、うん、こういろんな人がかき混ざるいい場所になってるのかなと思っていて、うん、僕もね2ヶ月いや3ヶ月前ぐらいか、うん、から、まあ、東京から来たんですけど、やっぱその地域への移住っていうのを考えた時に、まあ、知り合いがいない状態で飛び込むのはなかなか不安だなっていうところで、うん、まあ、でもここみたいにそのシェアハウス兼ゲストハウスでしかも地域の人がいろいろ出入りするような場所があったら、うん、まあ、ここで人と知り合いになれるんじゃないかっていうのがあったんで、うん、入ってみて、で実際かなり指令も増えたので、うん、まあ、すごくいいなと思ってるんですけど、うん、まあ、あとはねその金土日であの柏屋コーヒーって言ってね、はいはい、うん、あの今ちょっとこっちにカウンターがありますけどまあここで、山本さんがちょうど今ね見てくれてるんですけど、山本さんがあ見てくれて山本さんが柏屋コーヒーってやってくれて、まあ、外のね人来てくれたりしてくれてるので、うん、本当ねもうちょっとこうなんだろうな、まあ、コロナとか
収まってからなのかもしれないですけどね、うん、もっとこう知ってもらってどんどん交流が活発化できたらいいなとは思うんですけどね。そうですね、はい、うん、どうなんでしょうね。まあでもいっぱい来すぎても山本さんもしんどいかもしれない、考えがいいのかもしれないですけど、その陽介さん的にこう理想的な柏への使われ方みたいなのってあるんですか？理想的な使われ方、 どんな風に人がこう出たり入ったり。そうですね、まあ今僕山本さんのやってるその柏屋コーヒーっていうのも、はい、まあ、うちを知るきっかけとして、うん、まあ、カフェに来ることで、うん、まあ、ここの場所を知ってもらうっていう入り口としてはいいのかなと思って、うん、ですよね、うん、やってる。なかなか宿まではね、うん、近場の人だから別に宿には泊まらないんだけど、うん、ここちょっと入ってみたいみたいな人はいると思うので、うん、そういう人に来てもらえる入り口としてすごいいいですよね。うん、うん、まあだからそう、まあ、入り口としてね、もうちょっと、うん、お客さんがね、今結構決まった方が、ね、もともと山本さんの知り合いとかが来てくれてるんですけど、はい、うん、もうちょっとね、いろいろこう PR ができて、うん、いろんな人が、ね、来てくれるようになったら もっと面白いかなとは思ってます、ね、そうですよね、はい、じゃあまあその来週計画中の食事会であったりとかまあコロナ明けたらまたイベントやったりとか、うん、まあ、そういうのでまたね、新しい人にもどんどん来てもらって。そうですね、うん、本当になんか今あれですよね、あの僕設計の仕事もそうですけど、はい、新しい人に会うことがほとんどなくて、でもつながりが増えないですよね。あ、まあ、まあ当然ね、そうなんですか、出かけられないし。あ、そうか、あ、そうか、そうか、そうですね、陽介さん自身が、まあ、ここいればね、いろんな人来るけど、来るけど、あ、まあ、お客さんとは知り合うけど、た、例えば陽介さんから確かに行くってことが難しいですね、ってこともないしね。確かに、そのだから異業種交流会みたいなもんね、今はないし、うん、だからその仕事につながるような出会いって、まあ、本当にやっぱりその機会を作るのって難しいですよね、今ね。うん、あ、それもコロナでってことですか。うん、あ、なるほど、そうかそうか。うん、まあそれと一緒で、まあ泊まりに来る人もいるけど、うん、やっぱりこうなんかどんどん、なんかイベントやるからどんどん来てよみたいなのはやっぱり難しいです。そうです、どんどん来てよっていうフレーズがちょっと言いづらいですよねコロナ明けに向けてなんか今やっといた方がいいとか、そういうのってあったりします？いやー、特にそうですね、僕はもうまさにそれで今このラジオをやっていて、うん、うん、こう東京とかの人に、まあ、この柵ってどんな人がいるんだろうっていうところで興味持った時に、で100本ちょっとラジオあるよっていうので出せればいいかなと思ってやってはいるんです。そうですね、まあ、それはでもまあ重要ですよね、うん、人にね、今みんな地方に結構探してますからね、軽井沢とかもね、なんかめちゃめちゃ人が増えてるとかって人に聞きますし、ですよね、まあ、それも今ねコロナ中でも関係ないのかもしれないけど、うん、そうですね、結構コロナ禍の今やっておくことでちょっとこうね、コロナ明けでまた差がつくこととかもあるじゃないですか、ね、まあそれはね、もちろんありますよね。そうでね、まあ、でも僕もこの柏屋のちょっとこう PR をしていこうかなと思ってるんで。ありがとうございます、はい、今長野内ならね比較的移動もしやすいし、うん、こうちょっといろんなところ行って ね、あの塩尻の協力隊の子とかも、ね、毎週来てくれたり、はいはい、柏に来てくれたりしてますし、うん、でまあ、その子が、個人的な市場みたいなの今月末に基礎っていうか招致でやるみたいなんで、うん、まあ、そういうのにも柏屋メンバーで遊びに行こうかって話してたりしてるんで、うん、 そうっすね、まあ、そこでもちょっとね柏屋の話したりとかして、いろいろ広げてはいこうと思ってるので、うん、また何かそういう機会があれば今回みたいにご協力いただけると嬉しいです、はい、いはい、ということで終わろうと思うんですが、うん、終わるんですね、はい、もう言い残したこととかはないですか？大丈夫ですか？言い残したこと、はい、はい、大丈夫です。大丈夫ですか？まあ、いつでも取れるんで、またなんか言いたいことがあれば、はいはい、言ってください。はい、はい、ということで見ていただいた山本さん、ありがとうございました。はい、ではここで終わります。はい。